走者にて、三した辻目白、目白、目白。冬の葉山を渡り来る、目白の群れのおしゃべりは。それはまるで、夏の日の日の暮れ方。とある町角道を来る、風鈴売りの、あの壊れやすいガラスの器を、百も吊るした。人の肩に担われて来る。 小さな軽い華やかな店先の音楽その商品の一つ一つが互いに囁き合っているひそやかなれども騒がしいいつも一つのものでありながらけれども単調というのでない即興家の寄り集まり フランシス・ジャムはやめりとここまでも遠き頼りは聞こえけり目白なく相模の葉山ま。